れる兜はこちらで作られたものなんです。さあ参りましょう。こちら超難問。これからお見せする英文から連想される人物をお答えください。いちいっちゃん、いっちゃんおやつ食べる？いっちゃんおやつ食べる？いっちゃんチュー？何？